井県海浜自然センター主催の春の砂浜で生き物を探してみようと題したイベントが開かれ、参加した親子らが砂浜の生き物を観察しました。生き物探しには大井町と高浜町をはじめ県の内外から親子6組20人が参加しました。はじめに参加者たちは福井県立大学の富永治特命教授から砂浜の生き物についての話を聞きました。なぜどういった役割をしているんやろうか、こういったところに生き物はいるんだけれども、どういうふうにして他のものと関わっているんだろうかっていうような疑問を持ちようにしてください。この後子どもたちは網を持って浅瀬の生き物を集め観察しました。あんまりね、砂をたくさんとかね、その表面がずっと悩みにするから、これがいいと思うと。あ、わかったわかった。じゃあ、ここ入れるか。いやいや、よっと。なんか、くすぐったいいかな。この後、海に入ったセンターの職員や子どもたちは、ケタ網と呼ばれる漁具を沈め、網を引っ張りました。子どもたちは引き上げられた網にかかっていた黒牛の舌やヒラメ、それにエビジャコやピトデなどに歓声を上げていました。ヒラメやヒラメ。でかっ、でかっ。なんか変な、これフグじゃない？フグフグ。しかもなんか変な塊、これってクラゲ？それはあの、めっちゃいっこフグ。あれ、牛の下。牛の下みんな。これフグじゃない？待って、エビ、エビ、エビは？先生、エビ。ケタ網を使った採集は6回ほど行われ、小さい生き物に子どもたちが手で触れて観察していました。この砂浜の生き物探しは、福井県海浜自然センターが子どもたちに海の環境に興味を持ってもらおうと、高浜町和田の海辺と小浜市の西津浜で毎年開いています。イベントの最後には富永特命教授から生き物についての説明があり、親子らは高浜の浅瀬の生き物に理解を深めていました。これ草フグっていうフグです。これって全部全てのところに毒があるので食べるとやっぱり危険です小さいお子さん食べるとやっぱりちょっとやっぱり危ないなという。ヒラメと黒牛の舌っていう魚なんですけれども、これをちょっと見ていくと背中とお腹見づらいけれども、口の方を見てやれば、お腹がこっちにいろんな柔らかいところがあるので、お腹がわかるんですね。網の群れとか、糸巻きヒトレとか、そういう面白い生き物がたくさんいました。海にはたくさん生き物がいるんだなと感動しました。大きな網を引くところが面白かったです。僕が知らない生き物もいっぱいいるんだなと思いました。こういうところにもいっぱいエビとか生き物はなんか見えてないけどいるんだなって分かりました。